そうですね、35ぐらいの方、まあ、お子供も、うん、そんなにたくさん楽しみなのがやっぱり自分の夢じゃないですけども、子供たちのこう運動会とか、うん、そんなも考えてみたらな、うん、まあ、別に俺否定するわけじゃないんですよ、はい、はい、あっちだけど現実的にどうなんていうようなことがあるやんとか、自分は強くない何キロぐらいだったの？なんか顔細いじゃん。ピークから8キロぐらい。この本ちょっと今度はちょっとなんですけど、まだね、やっぱりまだ出てはいるんですけど、うん、はい、だいぶ出てきたから、はい、ちょっとあれやな、俺はっきり言うけど、はい、ちょっとに匂いすんで、匂い、うん、汗臭い、いや、ちょっとこう、回収、回収、うん、せっかくそのやっててあれやのにな、はい、この初対面のこの女性になんかこう、って思われるで、ちょっと、ダメ、うん、匂いめっちゃ重要やからな、はい、うん、清潔感とか香水みたいな人の方がいいですか、それよりも、はいはい、最低限、そう、匂わんようにちょっと抑えなかったかな、うん、ぶっちゃけな、その体臭のこととかでも、ちょっとすみません、匂いますって言えへん。俺はもうちょっとはっきり言うけどな。だからそれは、初対面の女の子が、うんって思ってしまったら、そこだけで結局 NG になってしまうことだってあるやんか。いや、正直嫌ですね。うん。だからもう今日ははっきり言ったけどね。そんな、なんか、ほら、めちゃめちゃ臭いとかじゃなくて、うん、ちょっと意識したらいけんちゃうかなと思った。ああ、わかりました。うん。はい。ほんで今日何やった？何だ今日？今日ですか？うん。まあ、そうそうね、やっぱりこんだけ頑張ってきたんで、うん、まあ、ずっとその本腰は出てたんですけど、うん、いよいよちょっと自分にもっとこう気を入れて、うん、もっとこう結婚に向けて進んでいかなきゃなと、それともうその匂いも気になるからね、そうですね、じゃあ今そのこともね、うん、お相談したくて、それで匂いっていうのを今機会でちょっとおっしゃって、うん、はい、再設定しなかったな、自分自身が決めた未来しか実現せんから、自分自身がこんな理想の結婚したいとかって、理想の結婚、うん、要はな、人って不安な未来を描いてたら、毎日不安なの、そうですね、うん、はい、だってどこに進むか分からへん、光もさせないところに進んでいってるわけだから、だけどワクワクする未来を自分自身が決めれるわけや、うん、そこに対する進んでるって思ったら毎日が楽しいわけよ、そうですね、本当に毎日進んでると思えばワクワク、どんな幸せな未来があるの、例えばもうあと何ヶ月後に結婚したいとかあったら、自分の中で決めてしまうのか、要は夢にはほんま日付を決めていかないとか、一日でも早いんですけど、本当の望みなんですけど、うん、これから、まあ、そういった方と出会って結婚までするんであれば、もう別に、おお、90日じゃん、そうですね、前回ねちょっとあれだったんですけど、うん、じゃあ90日で結婚したらどんな結婚生活になるのね、素敵なね、相手の方と結婚、何歳ぐらい、制限なく、全部自分の理想やったら、理想やったら、そうですね、35くらいの方が、まあ、休みになったらどっかこう旅行行ったり、で、まあ、子供も、うん、そんなにたくさん、まあ、自分のとこが4人兄弟っていうところもあるんですけれども、うん、兄弟多い方が、うん、まあ楽しいだろうな、何人ぐらい、そうですね、4人とか5人とかおったら楽しいなと、うん、でその子たちとこうまたね、キャンプ行ったりとか、うん、楽しみなのがやっぱり自分の夢じゃないですけども、子供たちのこう運動会とか、うん、そんなも参加できたらな、うん、まあ、5回向けるかな、5回向けるかな、可能であればですけども、うん、その子たちが大きくなって自分こうやって遅かったんで早くこう結婚してくれて、うん、楽しくなっていったの、みんな幸せになってくれたらな、うん、その後、まあ、一緒にこうなってくれた方と仲良くずっとしていきたいなっていうのは、うん、イメージであります、ね、でだから結婚生活の中では、はい、やっぱ選挙するでやってもらう感じ、ああそうですね、まあ、家計的に苦しくなければ専業主婦になってもらった方がありがたいですけども、家計的に苦しくなかったらそんな4人も5人もってどんな感じですか、あそうですね、大変、ね、かもしれないですね、俺な、今日な、なんか
ちょっと違和感感じとったけど、はい、自分の理想、今日何気なく言ったけど、なぜ全て制限外したらどんな未来、まあ、別に俺否定するわけじゃないんで、はいはい、うん、そうやけど、現実的どうなんていうようなこともありえないから、自分は47で、そこからだって4人も5人も子供を産むって言ってるけど、まあ、年号でも5年かかるわけやな。それ5人生まれる時って何歳だ、53歳だよ。現実的に考えれるか、現実で考えたら、まあ、1人できたらいいのもだと思う。いや、ほんで家計が苦しなかったら、まあ専業主婦で、じゃあその5人も子供のに共働きするっていうのは、そうですね、そうなったらちょっと無理な話ですよね。はい、まあ僕の稼ぎがもっと上であればあれなんですけど、なんかもっとなんか大切なものってあると思うね。まあ、最後、その要するに2人でいるっていうようなところだったりとか、はい、まあ、全部否定するわけじゃないんだけどな、自分の中で結婚生活、もうちょっと具体的に考えて、まあまあ、今のは本当にそうなんで、現実的に言ったら、もっとこう、狭まってきますけども、まあ、あかんとは言えへんけど、理想のことばっかり思って、作業したら、この人ばっかり言うてる。まあまあ、非現実なことをしてるわけ。俺は質問したからだけど、自分で一回それちょっと意外にワクワクする未来の中で、これが自分がしっくりくるような今違和感あったよ。言いながら違和感あった、だって48で家建ててね、で30年ローンで78歳でローンが火災で、子供が83歳で成人してね、ちょっと苦しそうじゃん、なんか。まあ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 、何がいい悪いか分からへんで、一回ちょっとプラン練り直しに。そうですね、でも終わったりするみたいな、今日考えてみてどう思った？そうですね、理想の現実はやっぱり違うんで、ちゃんともう現実もちゃんと考えて、うん、まあ、理想は理想で、なんでもいいのかなと思いつつ、決めた未来は実現せえへんって言うけど、はい、ちょっと実現しにくい未来をちょっと実現させようと思ってるのかな。ちょっと無茶な妄想に近いような話になっちゃってるんで、現実ちょっと考えて、そのプランをちょっと、まあ、その中でもワクワクする未来な、自分の中でな、お互いに幸せを感じられるような未来な、そうですね、描いてみるような、はい、な、考え方ちょっと変えて、うん、理想を現実に近づけて、うん、ね、あとこの辺もこうちゃんと洗わなあかんで、そんなに臭かったですか、ね、今日はちょっと思ったけどな、まあ、まあ、それはそれで、もう俺も言いたいこと言われると、そうなの、90日で結婚でいいやろ、そんなの、はい、うん、やっていこう。頑張ります。応援してね。ありがとうございます。苦しいから逃げるのではない。逃げるから苦しくなるのだ。心理学者、ウィリアム・ジェームズの言葉です。あなたの楽しい恋愛の進展、応援してます。気をつけて、お大事に。